ける。よし。すごい一番の順次だな。よし。よし。よし。関東の富士見百景って。ああ。なんか見えてそうな気もするね。奥にあるか。うっすらね。一番元気ですか。これは登れないだろう。お、いけた。いけるね。頭気をつけてね。これだ。